3分隊は怪我人を連れて後方に下がれ。第5分隊は第3分隊の援護だ。敵を近づけるな。おい、第7章死闘の海岸線。緊急報告、二次の砲撃、金閣と銀閣の攻撃により第6分隊が全滅の危機です。金閣と銀閣、あの大罪人も生き返ってるってのか。あの二人は波の忍びじゃ相手できない。第6分隊は下がらせろ。あの二人は俺たち第1分隊が相手をする。はっ、行くぞ。金閣と銀閣の進行を止める。奴らの元に急ぐぞ。はい。はっ、よっよっよっと、よっよっよっと、よっと。あんた、ダルイ隊長、そいつは暁のカグズです。かなりの強者だと聞いています。気をつけてください。うわ、貴様とお肉では全体的に構わない。お前は今日ここで命を落とすことになる。なぜお前がリザーカーズ。いくら傷をつけようが俺は倒れん。お前の強さは認めてやる。だがここまでだ。くそ、こっちは急いでるってのに。リザーカーズ、随分と異様な風貌をしてやがるな。まあ、いや、ひどい。一歩距離を詰めてくれるしかないか。ここで終わりだ。だが思ったより時間を食った。次はあいつらを止めねえと。ハッキュッと、いいよ。ダルイ隊長、本部から連絡です。琥珀の城兵が送られるようです。琥珀の城兵、そうか、助かった。これであいつらを封じることができる。ハッキュッ、いいよ、いいよ、よっと。はっ、よっ、よっ、第6分隊に合流成功です。このまま撤退させます。よし、あとは金閣銀閣の相手だ。やっとお会いできましたね、金閣様、銀閣様。なんだお前、低俗な忍びごときが俺たちの前に立つんじゃねえよ。大先輩に失礼な話ですけど、これからお二人の金と銀のメッキを剥がすことになるかもしれません。大先輩への口の利き方が気に入らねえな。すぐに黙らせてやる。
やるぞ銀閣。どうよ金閣。よし、あんたたちの悪行もこれでおしまいだ。金閣、銀閣。なんだ。しまっ。持っている者の呼びかけに応えるだけでターゲットの声を録音し封印する。かつてあんたたちが持ってた最強人具だ。今回は俺らのために使わせてもらいましたよ。雲に二つの光ありと歌われたこの俺たちが、こんな野郎どもに。初めに言ったはずっすよ。金と銀のメッキ剥がすことになっちまってすみませんね。よし、金閣銀閣は封じた。大事部隊、ここから巻き返すぞ。うわどうした。海岸線にあった大きなチャクラが2つ消えた。本当か。現地からの連絡が入った。金閣銀閣は琥珀の城兵に封印。海岸線の戦いは忍び連合軍が優勢とのことだ。よし。わざわざ転送の術を使って琥珀の城兵を送った甲斐があったな、マブイ。はい、お役に立てたようで何よりです。で、この後はどうする。すでに海岸線に羊殿を含む各隊からの援軍を向かわせています。このまま一気に決めるわけだ。ええ、この機を逃す手はありませんからね。